この前、長野でさ、立てこもり事件があったやん。次の日だか、その次の日だかにさ、福岡でも立てこもり事件あったやん。でさ、長野みたいになったら、どうしようみたいな、結構みんなさ、ざわざわしとったけど、スタングレネード放り込んで2、3時間で制圧したろ、福岡。すごいよな。マジで。スタングレネードポイって放り込んで、ゲームやん。ゲーム感覚やん。めちゃくちゃすごいやん。俺。いや、俺らは引きこもりやん。面白すぎるやろ。犯人やったん。俺たち引きこもりやん。スタングレネード投げて出してやろうか。おら出ろ KO がおった。ナイフ射出。ビューン。いや、マジよ。いや、この前おった KO のナイフにあだ名つけとやつが忘れられん。俺やっぱあいつにフレンド申請しようかな。俺の負けでいいや。この前さ、バロやっとったっちゃけどさ、マジで、もう、結構バロ長いことやっとったっちゃけど、人生で一番面白い味方にあってからさ。まず、こうパッてマッチが始まってさ、マッチの一言目ってさ、よろしくお願いします、お願いします、やん。で、普通そうやん。でも、まずそいつの一言目は、やはり、政治を選ぶと相手も政治を選んできますね、やったっちゃんね。まず一言目が。俺、見たことないわけよ。やはりから入ってきたやつ。人生でいろんな人と喋ってきたけど、初対面一発目の会話の一言目がやはりなやつは、俺は知らんのよ。で、そっからもうマジでずーっと喋っとっちゃう。ずーっと喋っとって。そうね。でも俺は結構そういうやつ好きやけどさ。なんとなく話聞いとって。そうで、だから味方にね、めっちゃ無言のレーナがおって、クソ強かったっちゃん。で、めっちゃ強えやん、レーナみたいな。おめえが社長だわって言ったら、いや、一番偉いんだったら会長だと思います、って言われて。あ、そう？みたいな。いや、まあでも別にね、社長でも、別に言っちゃ、いや、絶対会長だと思います。親が言ってた。ソースが親なんよ。あ、もう、あ、じゃあ、そっか。じゃあ、そっか。ごめん。そうよね。じゃあ、会長か。敵の KO がナイフ投げてきたら、サプレッションブレード。A、サプレッションブレードって言って、最初、何のこと言っちゃおうと思って、サプレッションブレード。サプレッションブレードって何なんやろうと思って、ずーっと。で、途中で気づいたわけよ。KO のナイフかと思って。で、KO のナイフってサプレッションブレードって名前なんや、かっこいいねって言ったら、違うぞって言われて、え？じゃあ何？ じゃあ何？と思って、ちゃってと思って。サプレッションブレードでもないやん。何それ？ 面白すぎ、ちょ待ってと思って。クソおもれえやんけ、と思って。何それ？マジで腹抱えたわ、そう。いや、めっちゃおもろかった。で、最後、試合でもう、しんどわけよ。そいつはしんどって、味方がバリもう、ピークするか戦かで悩んどう時とかに、もうずーっと ずーっと喋っとって、さっき僕がなんでラウンド終わりで、サイファーって叫んだかって言いますと、とか初めて。ちょ、今、ちょ、音めっちゃ聞きたい。いや、音めっちゃ聞きたい時ない。お前がさっきのラウンドで、なんでサイファーって叫んだかは、後で聞くわ。後で聞く。ちょ、待って、みたいな。今、ちょ、違うっちゃ、みたいな。全部手取って、しかも、あれよ。チーム内 VC バグの前よ。あいつは VC のボタン押して喋っとんのよ。最近のチーム VC バグならまだしも。前なんよ。VC 前なんよ。で、マジで気になると思って、こいつ変わったやつだなぁと思って、ベラベラベラって喋る。多分勝ったっちゃうね、確か。勝って、わーし、よかったわ。あざした、GG でしたって言ったら、ではまたって言って消えていったっしょ。最後。最後まで美しかった。それではまた。あいつ、よかったな。マジ、あいつはちょっとフレッシュに送ろうかな。マジで面白かったな。いや、絶対に他のマッチで冷たい扱い受けとうと思うっちゃうね、俺。マジで。しかも、その時のメンツ独特やったよな。マッチで一番強かった味方のレーナも、うちのチーム4人喋っとうのに、ずっとレーナだけは無言やったっちゃうね。で、こいつ、喋らんタイプのデュエリストなんやと思って、まあ、めっちゃ強いし、かっこいいわと思って見とったら、チャットで、フォイさんですかって来たっちゃん。やけん、お、みたいな。
ファンのやつやん。嬉しいと思って、そうです。キャリーしてくださいっつったっちゃん。したら、その後のチャットの返事、何やったと思う？売りたもどきがってきて、いや、そのなんか、そのさ、失礼やろ。どっちにも。知らないパターン、知らないパターン、どっちにも失礼やろ。何やお前、こいつ。その、どっちにも、いや、どっちのもアンチや。二つのアンチや。何それ。初めてのパターン、3つけられたの。センスありすぎやろ。センスありすぎ、モラルなしなよ、マジで。こいつと思いながらさ、マジカオスなチームやった、あの時。でもめっちゃ強いと。めちゃくちゃ強い。喋らずに、めちゃくちゃ強いよ。そいつがずっと引っ張っとったチームを。そう。もやけん、後半から俺そいつに敬語使いながら、A 行きたいっすか ?B 行きたいっすかって聞きよったの結構やったけん、俺。そう。したら、A とか言った。はい、行きます。めっちゃ強かったけん、悔しくなかった。あいつに敬語使うの俺。なあ、もう悔しくなかったな。ダメと思う、でも。俺、こいつに媚びへつらおう。